君の中にある赤と青き線も、それらが結ばれるのは真の像。風の中でも負けないような声で届ける言葉を今は育ててる。時は枕木、風は逃げ肌、星はうぐすな、人はかげろう。なんで泣いてるのと聞かれ答える。涙なんかじゃ僕ら出会えたことの意味にはまるで追いつかない。この身一つじゃ足りない叫び。君の手に触れた時にだけ震えた心があったよ。意味をいくつ超えれば僕らはたどり着けるのかな。愚かさでいい、醜さでいい、正しさのその先でルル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 